こんばんは、岡田敏夫ゼミです。6月5日ですね、吉祥寺のですね、オタキングスタジオから生配信でお送りしてます。東京なんかね、梅雨っぽいですね。今日の夜から雨降り出してですね、なんか天気予報を見るとですね、来週ほとんど雨みたいなんで、これもう梅雨かなと思ってね、気圧下がるとしんどくなるからね。俺もう本当に昔から気圧下がるの弱いんだけども、年取ってから余計弱くなったから、なんかね、梅雨は結構ぐったりしてます。今週はね、トップガンマーヴェリック見てきましたね。いやもうコメント見たら見た人も多いみたいですけど、ものすごくいいですよね。びっくりするぐらいいいっていう。これは後で話しますけども、なんでいいのかっていうと、僕が思うに中身がないからだって話を後でします。で、映画に中身っていうのは本当に必要なのかどうかって話をちょっとしたいんでですね。あとですね、マーヴェリック以外にですね、面白かったのはストレンジャーシングスですね。ストレンジャーシングスのシーズン4の配信が始まったんですけどもですね、それに間に合うようにこれまで見てなかったんですね、実はストレンジャーシングスで。1から3を一気にって言ってもですね、なかなか長いですからですね、2週間ぐらいかけて全部見て、で、見終わったのがシーズン4の配信のですね、もう前日という状態でですね、シーズン4を見たんですけども、シーズン4は一気に見てしまいましたね。ディズニープラスでオビワン・ケノービがですねまた配信始まったんですけど、オビワン・ケノービね、岡田斗司夫的にはですね割とダメ作品でですね本当にね見続けるかどうか悩んでるんですけどもですね、NHK の朝ドラの「ちむどんどん」はですねついに見るのをやめましたね。もう中身がないと言っても、いや中身がないのだけではダメと言えないというのをさっき話したんですけど、中身がなくてノリが悪くて辻褄が合わなかったらもうダメだと思ってですね見なくなったんですけども、オビワン・ケノービね、多分中身を入れようとして苦しくなってんじゃないかなと、僕なんかちょっと考えちゃうんですけども、ストレンジャーシングスは本当にシーズン4面白いです。シーズン4の、前半が公開されて後半は7月1日からなんですけども、シーズン3でね一番好きなキャラでですね、スージーっていう女の子が出てくるんですね。スージーちゃんと言われてるんですけど、スージーちゃん出てくるんですよ。でスージーはですね、ユタ州ソルトレイクシティに住んでるっていう設定なんですけども、この設定だけで何かこうピピーンとくるじゃないですか。でシーズン4でもですね、すいません、この辺ちょっとネタバレになりますので、もうストレンジャーシングスのネタバレ嫌な人はちょっとここでストップしてくださいね。音をストップしてください。シーズン4でもですね、スージーちゃん出てくるんですけども、ついにね家に行くシーンがあるんですよ。でそうするとですね、やっぱモルモン教徒らしいんですよね。メンバーがこれから行く家では礼儀正しくしろよ、彼らは経験だからなと、経験な信徒だからなって言うんですよ。何の信とか言わないんですよね。で俺だってスピリチュアル好きだぜってマリファナ吸ってるやつがいたら、あそこもねスピリチュアルだけどちょっと違うんだって言ってなんかみんな口を濁してスージーの家入るんですよ。でそこ行くとですね、子供がいっぱいいてみんな家で変な遊びしてるんですね。で自由な教育やってるんですよ。でこれなんでかっていうと、モルモン教徒って聖書を信じてるから進化論を否定してるんですよね。だから進化論を教えてるような学校には行かさないと、いわゆる子供は家庭で教育するというのをやってる家がいまだに多いんですよ。でこの辺はなんだろうな、先週に公開した動画のですね、東京学芸大学の講演で話してるんですけども、それモルモン教徒たちが自分たちの権利として守ってることなんですけども、でスージーの家もどう見てもモルモン教徒だからめちゃくちゃ子だくさんなんですよ。めちゃくちゃ子だくさんでパパしか登場しないんです。お父さんしか登場しないんですね。なんでかというとモルモン教徒って一夫多妻だからですね、ママを登場させるとえらいことになるわけですね。だからストレンジャーシングスってアメリカで配信して普通の人を見てるやつだから、そこら辺トラブルにならないように子供が多い、みんな自由な教育を受けている、パパしか登場しない、ママは出てこない、なんででしょうね、スピリチュアル、なるほどモルモンだよねっていうふうになんとなく分かるように作ってるんですけども、そこら辺がいいよね。だからはっきりモルモン教徒ってセリフが出てこないんですけど、すごい楽しめましたね。ただし子どもたちがその家で自由に教育するから、なんかちゃんとした教育を受けれないという考え方もできるんですよ。それはユタポン的にね。ただ学校教育を受けてないので、
天才が生まれやすい環境でもあるんですね。だから数字が天才なのもやっぱ学校に全然行かずに好きなことをやってるから、セリフでキャラクターがですね、インターネットってなんだって言ったら1986年のドラマなんですけども、数字がそっちをちらっと見てそのうちわかるわっていうシーンがあるんですけど、なかなかかっこよかったですね。ということでストレンジャーシングス後半はですね7月1日に配信なので、もう大丈夫です、 OK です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 、ネタバレ終わりました。ストレンジャーシングスこんなの見ても全然大丈夫ですから、ストレンジャーシングス安心してですね見てください。じゃあですね、告知からいきましょうか。今週の配信予定です。今日がライブ配信ですね。基本的に有料の方ではガンダム講座やります。無料の方では告知している通りで、明日はですねセカンドのお便り紹介したりします。で6月8日の水曜日はガンダム講座のですねソロモン攻略戦その1ですね。で10日がですね金曜ロードショーでジュラシック・パーク3やるのに合わせてちょっとジュラシック・パークの動画のアップグレードをですね配信します。で来週はですね、人生相談プラストイ・ストーリー3ですね。トイ・ストーリー1と2はやったんですけども、ちょっと3もやらなきゃいけないなと思ったんでですね、来週はですね人生相談プラストイ・ストーリーの3やろうと思います。これも映画の中身あるないの話に関わってくる話になるのでよろしくお願いします。あとですね今日の構成ですね。今日はですねどんな構成でやるのかっていうとですね、一応無料ではですねトップガンの話ですね、さっきの話の続きとパリピ孔明と新ウルトラマン、これを並べて映画の中身のあるないの話とかをしたいと思います。で限定ではですねガンダム講座のソロモン攻略戦の1と2をやって、でプレミアムではですね前も告知したんですけど岡田斗司夫に会う方法っていうのも、再告知させてください。あとですね再来週からですねプレミアムの方限定でですねちょっと連続講義やってみようと思います。タイトルをですね2040年の世界っていうことにしてるんですけども、6月19日より開始しますね。月に2回ぐらいですかね、予告編をですね、今日の、プレミアムの枠でやってみたいと思います。ちょっとね連続講座なので難しい話でも積み上げができるのですね楽しみにしててください。じゃあですね最初の映画の中身の話しましょうか。何回か前に2回ぐらい前かな1回前かパリピ孔明見てるって話しましたね。でパリピ孔明ノリよくてすげえ面白いんだって話したんですけども、最近ね面白くないんですよ。こういうのなんですけど面白くないんですよね。で原因ずっと考えてたんですよ。なんであんなに楽しかった僕を幸せにしてくれたパリピ孔明は面白くなくなったのかと。それはなんでかっていうと飽きただけでは、いや違うんですよ。オープニングだけだから、いやそれもね極めて近いんですけども違うんです。最初のパリピ孔明は中身がなかったんですよ。もう本当にスッカスカの本当にもう何もないような話意味もないような、僕はおいしんぼみたいって言ったんですけど本当においしんぼみたいな話だったのが最近連続して中身がある話にしようとしてるおかげで劇的につまらなくなったっていう話をですね今日したいと思います。だから中身がないというと普通悪口に聞こえるんですけどもちょっと違うんですよね。中身があるからパリピ孔明最近つまんないというふうに考えてます。現在ね僕はアベマで見てるんですよ。もうとにかく1秒でも早く見たいんでアベマが一番早いんでですね10話まで配信してるんですねパリピ孔明で。第1話は面白くないんですよ。なんせ孔明が現代に五条原で死んだ孔明が現代の渋谷に転生してきて、で自分に自信がない歌うたいの女の子と出会って軍師になることを決心するというですね中身のある話なんで、第1話は本当に面白くなくて、第1話でねつまずいた人多いと思うんですけど、第2話から意味がどんどんなくなっていくというですねコントみたいな出来になって面白くなるんですけど、第2話から第6話が面白いんですよね。面白いですね。で第7話からまた面白くなくなって現在10話までですね7、8、9、10と4話連続で面白くないって。もう理由は簡単で、さっき、これずっと話しており中身を作ろうとしちゃったからなんですよね。そもそもですねパリピ孔明の面白さっていうのは中身がなくてノリが良くてフックがちゃんとあるというところにあったんですよ。Perfume 僕昔の曲好きだったんですけども Perfume の曲について
インタビューでですね中田泰孝が語ってるのを見てああなるほどって思ったんですけども、 Perfume の楽曲っていうのはですねリズムとメロディーを最大限に気持ちよく聴けるためにあえて歌詞には意味を持たせてないと、邪魔にならない程度の意味というか、みんながなんかあれこれ考えてくれるようなフレーズと気にかかるようなそういうフックだけで作ってるっていうふうに話してたんですね。でこれ基本的なそのポップソングのポピュラーソングの作り方だと思うんですけども、僕が好きなですねその初期の Perfume って言ったのはエレクトロワールドとかチョコレートディスコとかワンルームディスコなど初期の楽曲って絶妙にね中身はないんだけどフックはあるんですよね。チョコレートディスコって本当に聞いたことあると思うんですけど、なんだろうな気にして気にしないふり男の子とかなんかああいう本当にね中身ないんですよ。どこにでもあるような歌詞を並べてて曲とかリズムが気持ちよくなるような構成にしてるんですけども、でもフックはあるんですね。エレクトロワールドだったら振り向けば消えたとかですね、あとワンルームディスコだったらなんか東京で一人暮らししてる女の子の気持ちを歌ってるようにも聞こえるような、もう本当にようにも聞こえる程度のスカスカさなんですよ。でそれが気持ちがいいわけですね。あんまり深刻にならないところが。でパリピ孔明っていうのはこの Perfume の曲のようにですね中身はないけどフックはあって三国志ネタっていうフックはあってノリが良いというですねこれポピュラーソングにマッチしてる作りだったんですよね2話から6話までは。でつまり主人公であるはずの歌手志望の A 子っていう女の子にはですね人格なんかないんですよ。役割だけで存在してるんですよね。私なんかにできるんだろうかとかみんなに届く歌って何だろうって悩むんですけども、それはもう定型文というかですねもうありきたりの超ありきたりの悩みでですね、なんかもうどっかから切り張りしてきたみたいなセリフをペラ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 喋って悩んでるふりしてるだけなんですけども、それをですね孔明が毎回なんだよそれむちゃくちゃだよというような策を授けて、でアニメだから適当にそれがうまくいって奇跡的にうまくいってというような軽い作品なんですよ。だから真ん中のアイキャッチでパリピ孔明って言ってるのもですね妙に納得できてノリの良さがですね気持ちいいわけですよね。でなんか中身はないんだけどフックがちゃんとあってノリがいいっていうのはすごい大事なんですけども、そうですね今コメントに流れましたトップを狙いも同じって書いてある。そうなんですよ、トップを狙いも中身がないんだけどノリが良くて SF 的なフックがあるっていうのをすごく大事にしてるんで、だからパロディで全編作ってるんですね。中身ないんですよっていうの分かるように一生懸命サイン出してるんですけども、やっぱ当時からもアニメファンっていうのは中身があるアニメの方が高級だというふうに思っちゃうんですよね。でもそうじゃないっていう話も後でしますけども、前もパリピ孔明おいしんぼと同じだっていうふうにしてきたんですけども、登場キャラはおいしんぼもやっぱ人格とかなくて役割だけがあるんですよ。富副部長というのがいるじゃないですか。富副部長の子供が牛乳なんかまずくて飲めないよって言ってわがままな子供なんですけども、これも人格なんかないんですね。役割だけがあるんですよ。そういうふうになセリフを言うと。だから低温さっきの牛乳飲ませると「パパおいしいよこれなら飲めるよ」とかこういうふうに言うわけですね。登場するグルメに関してのうんちくが絶妙なフックになってるのでなんぼでも見れるんですよ。なんぼでも見れる中身がないというのはアンパンマンもそうだし忍たま乱太郎もそうじゃないですか。アンパンマンでですねバイキンマンが自分は何のためにこれやってるんだろうとかですねドキンちゃんがなんで私はこんなに食パンマン様にとか言い出したらもうダメなのと同じでですね、忍たま乱太郎もあんなに無限に作れるのはきり丸とかが人生悩まないから成立するんであってですね、中身があっちゃダメな作品というのはこの世の中には存在するわけですね。でパリピ孔明も中身がないのをそのまんま作ればよかったのに主人公の A 子を成長させようとしちゃったんですよね。そんなもんサザエさんでそんなことしたらどうなるんだって思うんですけども、もともと A 子主人公の A 子っていうのは主人公でもなくて、パリピ孔明がタイトルだから孔明を目立たせるというか孔明を際立たせるためのダメな女の子に見えるでも才能ある、それがどんどん成功していくというためのそういう役割のキャラなんですよ。でもA 子がですねライバルと出会って友達になって自分が何のために歌うのかとかですねもういらないんですよ。6話7話から10話本当にいらないんですよ。そんな話を誰も求めてないのになんかポピュラーソングのはずなのに J−POP のはずなのに演歌入れてどうすんだとかアーティストぶるなよ、もうこれですよね。アイドルソングなんだからアーティストぶるなよって話なのにですねアーティストぶりやがってですね
まあだから結局ね、そういう悩みにしても解決にしても、その英子が発見した自分らしい道っていうのも全部ありがちで、今まで漫画とかアニメでも何百回も見たようなありがち展開になってるだけだからですね、なんかそれやってるからこれまでのノリが崩れちゃうんですよね。中身がないってね大事なのに、作り手ってついつい中身入れちゃうんですよ。トップガンマーヴェリックの話、ここで戻るんですけど、トップガンマーヴェリック見てきたんですけども、さて中身何にもないです。トップガンマーヴェリックなのに感動するんですよ。面白いですよね。僕も感動しました。トップガンマーヴェリック95点です。めちゃくちゃ点高いです。本当に面白いんですけど、中身はないです。内容は内容です。いや、中身って言ったら反論されるかな、深みって言った方がいいのかもわかんないですね。僕はまあ中身だと思うんですけどもですね、まず地球上のどこにあるのかわかんないならず者国家がですね、核兵器を開発し始めてるんですね。もう中国でもなければ北朝鮮でもなければなんか中東のあたりでもないような、どことでも言えるようなですね、なんか山に囲まれた盆地の真ん中でですね、核燃料の濃縮作業をしているということでですね、戦闘爆撃機で正確に2回爆撃しないとですねダメだというふうなことで、それの訓練やっていろいろ実践に行くって話なんですけども、もう本当にお話といえばそれなんですよね。アメリカ映画王道です。王道のですね、カウボーイ流れ者が事件を解決して去るっていうパターンになってるんですよ。シェーンも流れ者が、未亡人のところに来て事件解決して流れ者として去っていくじゃないですか。で黒澤明の用心棒も流れ者がその村に来て町に来て、で事件を解決してまた流れ者が去っていくじゃないですか。これもエンタメの王道なんですよ。中身ないんですよ。ただフックはあるんですね。なんか男とは何だろうとか人生とは何だろうみたいなフックあるから、僕らが勝手にそれが何かありそうだと思って中身や深みを感じてるのであって、実際は徹底的なエンタメなんですよね。中身がないエンタメなんですよ。でトップガンマーヴェリックですね、当たり前ですけど引退していたんですけども、主人公はですねトム・クルーズは引退してたんですけども、P51 戦闘機、第二次大戦中のレシプロの P51 っていうですねジュラルミン製のギラギラの戦闘機をですね毎日修繕して、乗ろうかなとか思ってやって楽しく生きてるわけですね。引退しているわけです。でもうなんだろうな、ハンガーみたいなところで暮らしてるんですよ。格納庫みたいなところで飛行機と一緒に。で目の前がもう専用の滑走路があって、なんかもう牧場みたいな場所なんですね。でそこにですね昔の仲間が来てですね、お前が必要だと言われてトップガンの教官になってくれというふうに言われて、そのならず者国家を退治するために若者を訓練するという話なんですけど、訓練するだけではなくまさかのという話になっていくんですけども、一応最後解決してですね、元のところに戻ってくるんですけども、元のところに戻ってくる時に昔の恋人ジェニファー・コネリーですね、ジェニファー・コネリーをですねトム・クルーズが連れてですね、最後2人でその今言った P51 戦闘機、第二次大戦中のアメリカ空軍の戦闘機に乗って、アメリカ空軍じゃねえや、あれアメリカ陸軍だな、第二次大戦中アメリカの空軍ないから陸軍航空隊の P51 戦闘機に2人乗りして空を飛ぶシーンで終わりなんですけどもですね、なんでP51 なのかと、ここはもう本当にトップガンマーヴェリックが中身がないという話につながるんですけども、P51 戦闘機ってですねムスタングっていうコードネームついてるんですね。つまり野生馬なんですよ。だから引退したカウボーイが馬の面倒を見てるわけです。ムスタングの面倒を毎日見ていて、そして昔の仲間に呼ばれて事件を解決して、で恋人と一緒に帰ってきてムスタングに2人乗りする馬に2人乗りするって話でですね、典型的なそのカウボーイ話として成立してるんですよね。でこんな映画に中身なんか必要ないんですよね。中身がある映画っていうのはカンヌとかヨーロッパの映画祭で賞を取るような、見た後で重苦しく考えさせられる学びのある深みのある映画であってですね、例えばね「蛍の墓」には中身があるんですよ。だから重苦しく考えさせるわけですね。でも同時上映の「隣のトトロ」には中身なんかからっきしないんですよ。あれ面白いから中身があるってついつい思っちゃうんですけど、違うんです。あれ中身がないからこそフック、いわゆるその
当時の昭和30年代の日本の生活とかですね、田舎の生活とかですね、トトロの可愛さとかですね、猫バスとか、そういう面白いところに僕ら安心して集中できるのは、一切中身がなくてありがちな話をきれいにやってくれてるからなんですよね。もしあれが中身があったらどうなっちゃうのかというと、結局トトロがいろいろ見せてくれたんだけど、お母さんは帰ってこなかった、お母さんは病院で死んでしまった、そして私とメイは大人になっていつの間にかトトロに会えなくなってしまったみたいな話にでもすりゃちょっと中身出るんですけど、そんなもん見たくないわけですよね。そんなもん万引き家族とかパラサイトですよ。カンヌで賞を取るっていうのはそういうことですからですね、そういう文芸作になっちゃうんですよね。でも面白くなくなっちゃうんですよ、文芸作にしちゃうと。ここら辺悩みどころで、中身のない映画って面白くしやすいんですよ、面白く作りやすいんですよ。でも作り手は基本的に中身入れたくなるんですよね。ちょっと話ずれるんですけど、僕の好きな映画で何回もここで紹介してるんですけども、リトルショップオブホラーズっていうですね、1980年代のミュージカルホラー映画があってですね、主人公は花屋の店員で、冴えないシーモアというですね、小男です、男の子ですね。孤児院から拾われて花屋でずっとですね、働いている。でヒロインは、クズ男と付き合ってる、美女オードリーというですね女の子です。で2人とも貧民街、スキッドローというふうに呼ばれている貧民街に住んでです、貧しい、もう本当に全員が犯罪者か社会の下働きやってるかアル中か薬中みたいな人しか住んでない貧民街に住んでいて、でそこに住んでる人たちは全員このスキッドローから一日も早く出たい、ここからまともな人間になりたい、ここから出たいっていうのをすごい全員が熱心に思っているというのを冒頭5分のミュージカルでガーッと歌って、ここでもう僕一気に引き込まれたんですけども、で、そこにですね宇宙から来たですね人食い植物のが絡んできてですね、それにですねシーモア主人公はですねそれを育て始めて、でオードリー2って名付けるんですね。でそのオードリー2はですね結局どんどん大きくなっちゃって地球征服宣言をすると。で、シーモアはですねこのオードリー2を倒して、オードリーと結婚してですね2人は郊外の夢見ていた小さな家に住むと。で無事にちゃんと貧民街から脱出しましたという映画なんですよ。中身ないんですよね。完全なエンターテインメントでいろいろあるんだけども結局よかったよかったねっていう中身ない映画になってるんですけども、ところがですねメイキング見たらブルーレイにねメイキングついてるんですけども、カットされたもう一つの結末っていうのがついていて、監督のフランク・オズって、ヨーダの中身なんですけどねスター・ウォーズの帝国の逆襲でヨーダをこうやって動かして「フォースじゃ!」とか「ルーク考えるな!」とか言ってた、あれ動かすのと声と同じおじさんで、今の CG になってるヨーダも全部フランク・オズがやってるんですけど、その人の監督作品が今言った「リトル・ショップ・オブ・ホラーズ」なんですけども、それでもう全部撮影済みで編集も済んでいて特撮シーンも全部撮ったメイキングに入ってるですねカットされたもう一つのエンディングっていうのが、オードリー2がオードリーを食べちゃうんですね。その女の子を食べちゃうんですね。でそれに絶望したシーモア主人公はですね自分も自分の体をですねオードリーに捧げて、でオードリーに食われてしまうんですよ。でそこから話はどんどんダークになっていって、結局巨大化したオードリーはニューヨークの街を全て破壊して、次にアメリカ中のですね街にいろんなオードリーの株分けしたやつがどんどん現れて、世界はオードリー植物ですね、オードリー2宇宙から来た人食い植物に侵略されて人類は絶滅してしまうという話なんですよ。でその特撮シーンの暴れ回るですねオードリーの花の中に特に仲のいい2つの花があるんですね。その仲のいい2つの花が顔を見合わせて人々を殺しまくってるんですよ。でこれがシーモアとオードリーなわけですね。だから何が何でも貧民街から脱出したい、でも脱出できなかった運命の2人は結局モンスターになってこの世界を征服することでしか貧民街から脱出することができなかったんだっていう、すっげえミュージカルでしょ。これ撮ったんですよ。全部撮ってそれメイキングに全部入ってるんですけど全部カットしたんですよね。なんでかというと中身があるからです。
こんな中身がある話をやってしまってはヒットしないっていうふうにプロデューサーに説得されて、フランコーズもそりゃそうだわとこんな中身のある話やったら今自分に必要なのは何かって言って、フランコーズってヨーダの俳優としてですね世に出て、でマペットとか使うのうまいから仕事もあったんですけど、それからどんどん一般映画の世界に行きたかったんですね。ちゃんとなんだろうな、特撮だけでなく普通の映画も作れる監督になりたかったんですよ。なのであえてその問題作である中身のある部分っていうのを全カットして儲け第一って書いてある。儲けではないんですよ。あえて言うならば売上第一ですかね。売上を上げることによってハリウッド内で自分のキャリアというのを築いて、でそれでもっとちゃんとした映画というのを作りたいというふうに考えたわけでしょうね。で、プロデューサーにも反対されて、でフランコ自身も納得して、メイキングで語ってます。ラストはハッピーエンドに変更したんですよ。ハッピーエンドに変更したのはかき割りの家でシーモアとオードリーが手をつないで主題歌がこう流れて、なんか「サードンリアシーモア」、そこに突然シーモアがという歌があるんですけど、その曲が流れてですね、2人が行くっていうですね、カットした特撮がすごくいっぱいあるもう一つのエンディングに比べてですね、100分の1ぐらいの予算とスケジュールで作ったようないい加減なエンディングがついてるんですけど、それのおかげでちゃんとハッピーエンドになったんですよね。面白い。中身があるとハッピーエンドになりづらくて一般に受けないんですね。でもちろん例外もあります。例外もあるんですよ。ジョジョラビットという僕の好きな映画があるんですけど、これね中身があってノリが良くてちゃんとコメディになってるんですけども、これはあくまで例外なんですよね。今コメントで流れたんですが、そうです。ショーシャンクもそうですね。ショーシャンクの空にも最初監督が撮ったバージョンではアンディに会えるかどうかわからないって言ってレッドがバスの旅をするシーンで終わるはずだったのが、これは文芸映画じゃねえぞと、大予算かけて作ったエンタメだってプロデューサーに怒られて、確かにそうですよねって言って海岸でアンディとレッドががっしり抱き合うシーンまで撮ったら、やっぱりみんな感動して大ヒットしたっていう。これなんですよね。中身がないっていうのと中身があるっていうのはなんかこう本当にちょっとした違いなんですけども、でパリピ孔明って中身を入れたいというクリエイターの欲求が我慢できなかったのかですね、なんか主題歌みたいに中身がないノリだけでフックだけをきちんと作ってたらちゃんと面白いアニメになったと思うんですけども、ただこれ僕今日説明するために考えたんですけども、映画ってもう一つあって、中身がない映画と中身があるって言ったじゃないですか。中身ないのと中身があるの間に何かあるっていうのがあるんですよ。何かあるとか何かありそうっていうふうに言ってもいいんですけど、フックがあまりにもうまくできていて何かありそうな気がするっていうですね、実は映画って2種類じゃなくて3種類に分けれると思うんですね。でそれで言うとですね、新エヴァンゲリオンってあるんですよ。中身があるのにヒットした珍しいやつなんですけども、中身があるからやっぱ見た後で考えちゃうし、いろいろなんかこう重苦しいものを受け取るというような感じの映画になってるんですよね。でそれに比べて新ウルトラマンって中身がないんですよ。もうとにかく宇宙から来た巨大な銀色の宇宙人がついにはなんか人間を好きになってくれて怪獣退治してくれて宇宙人に退治してくれるっていうですね、徹底的に中身がないんですよね。でシン・ゴジラってこれはまたうまいことにね中間なんですよ。なんかありそうなんですよ。ゴジラは無効化というかですね冷凍させて一応ハッピーエンドになってるんだけども、このままでいいのかみたいな問いかけが残ってるようなやつで、何かありそうというジャンルなんですね。だから中身がある中身がない何かあるっていうですね、なんかこう3つのジャンルに映画が分かれてると思うんですよ。だから狙い目は何かありそうぐらいだと思うんですよね。フックよりももう少し強い何かっていうのを作ると何かありそうになるんですけども、三谷幸喜がですね今鎌倉殿の13人を作ってる三谷幸喜がですね、この間秋元康と対談して、でその対談が秋元康のラジオで流れたんですけども、その中で「いや秋元さんめちゃくちゃ鎌倉殿うまいじゃないですか」と「真田丸も面白かったけどなんか全然違う」と。
一体何があったんですかって言ったら三谷幸喜がですね、いやブレイキングバッド見たんですよっていう語ったんです。ブレイキングバッドを見てびっくりしたって、もうこれブレイキングバッドの話もベターコールソウルと一緒にこういずれやりたいんですけどもですね、ブレイキングバッドって中身があるんですね。だから最後ハッピーエンドにならないというか、ものすごい話になっていくんですけどもですね、でもちゃんとヒットしたんですね、ブレイキングバッド。だからなんかその中身があるとヒットしにくいだけでヒットしないわけじゃないわけですね。で中身がないからといって、必ず面白くなるとは限らないというのは、まあそれはそこら辺のですねアニメとかドラマを見てお分かりの通りですね。この中身がないある何かありそうってカテゴリーは、来週僕はトイ・ストーリー3を語る時にですね、ちょっとトイ・ストーリー1、2、3、4はこの中身あるないでいうとどういうふうになっているのかっていう形でですね説明したいというか研究を進めたいと思います。お疲れ様でした。今日の無料はここまでです。ありがとうございます。ベタコールソウルも最終シーズン、そうなんですよね。ベタコールソウルも見てるんですよね。最終シーズンめっちゃね面白いんですよね。あれ俺なんかなんだっけ、ベタコールソウルとかあれのモデルになってる街、あそこ行ってきたんですよね。アルバカーキ行ってきたぐらい好きなんですけどね。じゃあですね、今日の構成トップガンとパリピコメントシン・ウルトラマンが終わりましたんでですね、限定の方に進みたいと思います。お疲れ様でした。プレミアムの方ではですねちょっと連続講座の予告編とかをやろうと思います。次回ですね6月12日はですね、人生相談の回です。で採用した方、人生相談はですねお便り欄からですね選んで、それ読み上げますけども、採用した方にはですね新6月のステッカー差し上げます。新6月のステッカーですね、ストレンジャーシングス記念ということでですね、第3シーズンのですねラスト近くでですねとしおちゃん歌ってよって言って分かったよということでですねネバーエンディングストーリーのシーンをですねなんかこうステッカー風にしてきたというですね、タオル君と僕がですねネバーエンディングストーリーって言ってスージーが右手をグンとこう上げるシーンですね。今やっとカメラが回ってきた。右手をですねストーリーって言ってグンと上げるシーンをですねモチーフにしたですね、ステッカー差し上げたいと思います。いやこれが歌いたくて準備してたんですけどね。お疲れ様でした。ダスティンちゃんという言い方で翻訳されてるんですけど、よく言語で聞くとですねダスティボーイって言ってるんですね。つまりダスティン少年っていうふうに言ってるんですけど、なんか言い方面白いなと思ってですねちょっといつか使いたいなと思います。それではですね限定の方で移動しますので、また無料の方は来週お会いしましょう。ではまたバイバイ。いいよ。よいしょ。さてじゃあ限定いきましょう。ガンダム